私の手のひらの上。これ早く終わらせたいんだよ、こっちは。世界の真実ってやつを教えてやんよ。戦いの火蓋は目を覚まさせてあげる。脆い絆ばかりを美化する聖典なんていりませんの。慣れ合うずるい私の一番の技、毒。私、花子泉杏って言います。私は久米川ボタンと申します。瑠璃、ひばりが丘瑠璃。誰とも慣れ合う気などない。エコだれよろしく。ポンポコたぬきさん。今回のムラムラ大作戦は大仏をロボットに改造して京都の街を大パニックだ。力出ないし。調子に乗ってなぜ断ち切れない。ありえませんよ。なんで仲良し。ずるいずるい。はじめまして。私の名前はキズナアイです。どうぞよろしくお願いします。融合じゃねえ、融合だ。いいだろう。相手を楽しませてくれよ。トーマスが近づく。
またひふみ先輩ビクビクしてる。面白いです。姉様姉様、どうやら少し混乱されているみたいです。お客様。レムレム、何やら頭がおかしくなってるみたいね、お客様。トーマスが近づく。そうそう、投げるとき。姉様、こんなにたくさんの人が。当然ね。姉様とレムの舞台、楽しんでください。たとえ果てのない孤独な旅路となろうとも、あの純白のページをめくるため、今再び陽光のもとを歩もう。遥かな旅はここより始まる。ディムリーリットジャーニー。これで決まりだ。めっくりのクリスタロスエッジ。届いたかな、私の声。私たちの勝ちです。やりましたね。俺の勝ち。なんで負けたか明日まで考えといてください。王様は分け隔てなく民を守るのが使命でしょう。この勝利、まさに鬼がかっていた方。ラムにかかれば当然の勝利ね。